ボイスサプリ。お疲れ様。明日の準備あとどれくらいかかりそう？そっか。まあ終わったらまた声かけて。君の好きなことしてあげる。だからあんまり遅くならないようにね。頑張って。ま、終わった？オッケー。まあもう遅いし寝る準備しよっか。で、聞いてる？明日のこと不安だね。でも今日考えるのは禁止。一通り準備はしたでしょ？うん。今日は寝よ。よいしょ。はい。よいしょ。君がぐっすり寝れるように耳かきしてあげようか。いいよ。うん。そう、耳かきには癒しの効果もあるっていうしね。膝枕？いいよ。よいしょ。はい、じゃあおいで。待って、ちょ、耳かき用意すんの忘れた。あ、ごめん、ちょっと、ごめん、届かない。ちょっと痛い、ちょっと降りに行くから。ごめん、膝枕から降りてもらっていい？ごめんごめんごめん。あ、ありがとう。よいしょ。うん、楽な格好で待ってて。取ってくるから。よいしょ。よいしょ。よいしょ。ああでもどうしよっか。そのまま寝てもらっていいから。そう、膝枕だとね、ちょっと俺の足がもう痺れすぎて死んじゃうだろうから。うん、そのままでいっかな。よいしょ。はい、じゃあどっちからすね。こっち？こっち。はい、よいしょ。よいし。じゃあ始めさせていただきます。さあ、全然寝ててもいいんだけどさ、ちょっとだけ俺の話聞いてくれ。
した話じゃないんだけどさ、まあまずは準備とかいろいろお疲れ様、よく頑張ったね。そう、本番も大変だけどさ、やっぱ準備大変だよね。うん、でもやっぱり本番でベストなパフォーマンス出せなかったら、まあこれまでの準備もね無駄になっちゃうかもしれないから、うん、今までやってきたことが活かせないっていうことがね一番悲しいことだし、そんなこと起きてほしくないしさ。いやでも切り詰めてる時ってさ、なんかもう本当に寝ることとかもおろそかにしちゃって、わかるけどね、わかるからこそ、もうやることやったんだし、じゃあゆっくり寝てください。そう、それが言いたかった。まだちょっと考えてたでしょ。お見通しです。まあでも考えちゃうよね。なんか聞いた話だとさ、心配事の8割はなんとかなるっていうよ。まあダメだったとしたら最悪明日考えればいいし、もしダメでも、それを糧にレベルアップできるかもしれないしね。やることやったら割り切って、それぐらいのメンタルでねやるのもいいかもしれない。最後の準備はちゃんと寝ること。さ、寝るのも準備、君のこと俺は誰よりも応援してるから、頑張ったのも俺は知ってるからね。最後まで聞いてくれてありがとう。そのお礼に封するよ。よし、じゃあ反対。よいしょ。はい。じゃあこっちは耳かきしていくね。
俺の伝えたいことはさっき全部言ったから。寝ることに集中して。じゃあおやすみなさい。チャンネル登録をして、次の動画もちょっとだけ見てみない？